なるほど。つまり君は不死身のタイムトラベラーか。まあ受け入れるの早すぎないか。まあ未来の可能性は無限大だっていつもソクラテスが言ってる。逆にタイムリープしてる人がもっとあちこちにいないことの方が不思議じゃない？そんなもん。でも一つだけ納得してないことがある。話のやつらボッコボコにすればよかったのに、どうして手を引いたのさ。君が言うには騎士の訓練を受けていたんだろう。高校生の不良くらい簡単に倒せるんじゃない？そいつは俺も同感だ。どうして殴り返さなかったの、ローゼンクランツ。ウィリアム、僕なんか変なもの食べちゃったっけ。どうやって、なんでお前が。こんなの不可能なはずだ。お前は可能性の一つに過ぎない、悪夢だ。どうして俺の世界線にお前がいる。ドイツ帝国1893年。俺の名前はローゼンクランツ、そしてこちらはギルデンスターン。タイムトラベル入門コースへようこそ。早速だけど、普通の人間に対して時間はまっすぐな一線をたどる。でも本当は時間はごちゃごちゃしてる紐の塊みたいな感じで、終わりもなく始まりもない。俺とギルデンスターンの今の状況は時間変異と言うんだ。つまり私たちの存在は時間の中で固定されている。どこの時代へでも飛べたり死ぬこともできない。ただし破れないルールがあるんだ。例えば5年という時代へ飛んでいくとしたら、そこから4年へ遡ると、5年の俺たちの存在はなかったことになってしまう。だから過去の自分と会うのは不可能なんだ。でも4年から未来の7年へ飛ぶとしたら、俺たちの存在は4年に出会った人の記憶の中に残る。要するに未来へ好きなだけ飛ぶことはできるが、過去へ戻ると世界線はリセットされる。もう一つの例え話をするなら、5年に死ぬはずだった小さい王子様の命を助けるとする。30年後になるとその子は王様になっているかもしれない。それから過去の1年へ飛んで、でも5年に出会った王子様と会わないようにして、そうすれば命は救われて王様になった世界線へ戻ることができる。つまり未来に出会った人はその後過去で俺たちの存在を認識さえしなければ、遡りのリセットを避けることができる。未来に会ったことある人とまた過去で会ってしまうと、その未来は消されちゃうの。そんなわけでまだ普通の人間だった過去の自分に会うこともできない。あの時のデンマークに行けないの、なんだか寂しい。だから聞きたいんだ。俺たちが故郷へ戻るのを助けてもらえないか。あんたたち誰？アルバート・アインシュタイン14歳。あれ、この人で本当に間違いないよね、ギルデンスターン。歴史上最高の科学者の一人だってこの本に書いてあった。ほらここ、この人。ギルデンスターン、それおじいさんの写真だよ。今はこの人まだ子供なんだ。ほら、ごめんね、アインシュタイン博士、ちょっと早めに来ちゃったみたい。大きくなったらまた会いに来るね。バイバイ。なんだろう、今時空が歪んだ感じがした。アメリカ合衆国1945年。まただ、時空が歪んでいる。見て見て、ローゼンクランツ、写真とそっくりになった。はいはい、よくできたね、ギルデンスターン。君たちは、やはり
タイムトラベラーの二人か。どうぞおかけになって。話がたくさんあるんだ。古代ギリシャ。どうして俺の世界線にお前がいる。もう教えたはずだけど、私たち二人は歴史の皇帝と女帝、何でも好きにできる。ウィリアム、どうしてこの白髪魔術師は君とアンの顔をしているのかな。過去の自分へ二つの選択を差し上げよう。ピー。今の君は自分の状況を受け入れることができない。ただの人間どもにボコボコにされることも許した。情けない。このまま進むと、いずれ刺激してくれるものはなくなってしまい、そして君は絶望に陥る。君は動くことさえしなくなり、気がつくと何百年もただじっとしている。そして君とギルデンスターンはさらわれる。不死身の研究のための実験体となるんだ。無意識の状態にされ、タイムリープの力で逃げることもできない。その研究所が廃墟になった後も、君たちはそこで何千年も残されてしまう。まあその間世界も終わる。ふざけるな、どうせ嘘だろ。お前は俺を騙そうとしている。それともだ。自分のことを受け入れ、目の前の俺になるんだ。どうするかね、ローゼンクランツ。何千年も腐っていくか、それとも神様になるか。ウィリアム、わからない。何もかもがわからないよ。ねえウィリアム。はあ、歩きビアです。何して。こっち見てよウィリアム。何をしてるんだ歩きビアです。こんなことしてる場合じゃないだろう。はあ、ウィリアム、君は大バカ野郎だ。何すんだよ歩きビアです。はあ、おい歩きビアです、やめろ。やめろって。ちょっと。なんで。いいから聞け。僕も君も立派な戦士だろ、ウィリアム。悪い奴が二つの選択を出すときは、三つ目の選択を見つけるのがヒーローだ。アルキビアです。俺も君の知っているウィリアムだよ。その子は昔の俺だってことは理解しているよね。笑わせるな。僕の知っているウィリアムとアンは、自分のことを神だって馬鹿げている発言はしない。ウィリアム、君の未来は君が決めるんだ。君の顔をかぶっているイカれた奴が決めることじゃない。アルキビアです。アルキビアですの言うことが間違っているのなら、殺そうとしないはずだろう。おーっと、手が滑った。はあ、もうつまらない。黒死病また見に行こう。そう、何百回も見に行ってるんだけど飽きてない。うるさい、大嫌い。私の言うことを聞け。わかったわかった。ここで一旦お別れだ、ローゼンクランツ。道に迷わないように祈るよ。今のままだとあいつらに全く歯は立たない。ご分を。
丈夫。これくらいならすぐ治るから。あ、本当だ、すごいや。僕もそんな回復力欲しいな。カモンベイビー。とにかく僕のありがとうのキスを。いや。礼を言うのは俺の方だ、アルキビアです。おかげさまで自分の未来を本当に変えられる気がしてきた。自分を恐れなくていいって。え、待って、ウィリアム、僕まだ心の準備が。ああ、もし世界の終わりを止めることができたら、新しい探検がきっと何百万年も生まれるだろう。世界の終わり？アメリカ合衆国、1945年。お兄さんありがとう。これすっごく美味しそう。ただのホットドッグだよ。一つだけわからないのだが、どうしてもっと先の未来へ行くことをしないのだ？私はできるだけ君たちを助けてあげたいが、残念ながら時間について私の知識は足りない。君たちが光の速さで飛べるロケットに乗ったら未来へ行くことは可能だろうが、過去へ行くことはできない。その場合はワームホールが必要だろう。だがそいつはまだ理論的ではっきりと存在は証明されていない。すぐ解決できると俺たちも思っていないです。未来には私より役に立つ科学者はきっといるとは思うが。あいにくその手は使えない。どういうことだ？2050年12月25日、世界は終わるんだ。どうしてもどうやってもわからない。12月24日は何も異常がなく、ごく普通の一日。そして26日にはもう世界が破壊されている。人類最後の日、25日だけは俺たちがタイムリープを使ってもいけないんだ。また明日ね、みんな。バイバイ、あんちゃん。かわいいな、もう。チェス部全員アンの虜になってるじゃん。すごすぎるわ。友達を作るの好き。ブリトニー、あの子本当に部員になってもいいの？今のところは許すわ。強さだけは認める。あと私は彼女を甘く見てしまった。次こそ絶対に任せてやるわ。ペトラ。はい、ブリトニーさん。あなたのお父様は政府の人間でしょ？アンギルデンスターンについて調べてきてほしいの。でも私が勝手にパスワードを使ったらお父さんクビにされてしまうかもしれません。ペトラ、そんなの知らないわ。わかりました、やります。いい子だわ。バイバイ、ティファニー。ちょっと待って、その前に。よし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 。癒された。また明日ね、ティファニー。バイバイ。アンパン、食パン、カレーパン。君のような可愛い女の子が一人で帰るなんて危ないよ。あ、チャールズ先生。偶然だね。夜だし危ないから君を家まで送ろうか。ありがとうございます。私とウィリアムの寮はこっちです。寮はウィリアムと二人きりなのかい？そうです。若い男性との同居は
きっと大変でしょうね。全然大丈夫ですよ。ウィリアムはすごくいい人です。そうなんだね。学校も危ないところもあるから守ってくれる人をそばに置いた方がいいよ。ウィリアムはすごく強いんです。絶対守ってくれるんです。そうなんだ。でもどうかな。気に潰してやろうぜ。もう動きもしねえじゃん。弱すぎ。この子たちは少し派手にやってくれたみたいでね。ウィリアムはどうやら寮へまだ帰っていないみたいだ。どこかに逃げてしまったんだろうか。明日もしかしたら次は君が狙われてしまうかもしれない。でも安心して、私ならきっと君を守ることができる。なんだこれは。何の気配なんだ。失望。あなたのおじいさんはあなたのお父さんを守るために戦争に命を懸けて戦ってきた。お母さんもあなたの学費を払うために毎日12時間頑張って働いた。私、あなたの親に会いに行ったよ、パトリック・チャールズ先生。あんな立派な親がいたのに、どうしてあなたがこんなにも残念な人になったのか、全然つかめないわ。ふざけてる。悪魔だ。助けて。パタン。ひょこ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 、よいしょ。あいえバーン。コポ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 。落ち。日本の侍は誇り高く、そして危険な戦士だった。おお、見てローゼンクランツ、侍。